現在、滋賀県立美術館で開催中の川内凛子 ME 球体の上無限の連なりの紹介をさせていただきます。この展覧会の企画を担当した学芸員の新井と申します。よろしくお願いします。この展示は国内では約6年ぶりの大規模な個展になります。関西ではこの規模は初めての展覧会になります。今回の ME という展覧会なんですけれども、メインになっていますのは展覧会と同じ ME というタイトルの新作の作品になっています。その作品に向けてこれまでの未発表の作品であったりとか、あるいは国内では発表されていなかった作品というのを織り交ぜて展覧会が構成されています。写真作品だけではなくて映像の作品であったりとか、あるいは音声と写真を組み合わせたようなインスタレーション的な作品なども展示されています。今回の展示は空間のデザインとして中山秀幸さんという建築家の方に入っていただいています。特徴的なのは壁に開いた窓からまた違う作品が見えたりとか、あるいは映像が映っている壁が窓の向こうに見えていて、まるでそこが展示室の外にある別の世界のような見え方がするようなデザインがされています。ME のお部屋にあるひだ状の構造物になります。こちらはもともとこの ME という作品を展示する中で広くオープンに作品が見れる空間と、少しクローズドな空間に入り込んでいくような場所が欲しいという川内さんのオーダーに中山さんが応えた空間なんですけれども、この構造体は実は170メートルの1枚の布を畳んでいくことによって出来上がっています。この構造物の中では壁にかけられている写真とは違って床と平行に上から覗き込むような作品であったり、あるいはアクリルキューブにプリントされていて展示台の上に立ち上がっているような作品を鑑賞することになります。その際に何かの中にこう自分が入り込んでいくような、川内さんが実際に ME を撮影するときに感じられた体感というものがお客さんの皆さんにも感じていただけるのではないかなと思っています。今回の展覧会のタイトルにもなっているこの ME という作品なんですけれども、このタイトルはマザーアースの頭文字を捉えて付けられています。そして母なる大地、母なる地球というものと ME、ミーが示す私というものの2つの意味を持ったタイトルです。サブタイトルになっている球体の上無限の連なりというところなんですけれども、今回の川内さんの作品にはコロナ禍の日常であったりとか、あるいはアイスランドのような非常に雄大な自然であったり、非常に様々なイメージが登場はするんですけれども、これらすべてが私たちと同じこの地球上の上にあるものであって、そして僕らともこう常につながっている、そういった見方をしていただけると楽しめるのではないかなと思います。また滋賀県立美術館では今回の企画展の開催に合わせてですね、常設展示室、そちらの方で川内凛子の滋賀と題した特集展示を行っています。当館が再オープン、リニューアルオープンをする際にですね、そのリニューアルオープンのイメージを川内凛子さんに撮影していただいてたんですね。その際に撮っていただいた作品を中心にしたシリーズであるとか、あるいは滋賀県の甲賀市にあります山並工房という障害者施設を川内凛子さんが撮影された山並というシリーズ、そして川内凛子さんがご自身のご家族を13年にわたって撮影し続けていたキュイキュイというシリーズがあるんですけれども、そういった滋賀県と特に関わりの深い作品をこちらの展示室では展示をしています。また山並工房さんにご協力をいただきまして、川内凛子さんの写真だけではなくて山並工房の作家さんが作られた作品というのもこちらの方で合わせて展示をしております。川内凛子 ME 球体の上無限の連なりは3月の26日日曜日までの開催となっております。また特集展示川内凛子と滋賀は5月7日までの開催となっております。ぜひお見逃しなく足をお運びください。